ジョルノはブチャラティの計らいでギャングの入団試験を受けることにした。入団を決定する男はポルポという刑務所の中にいる組織の幹部であった。ジョルノはポルポの面接を受けるため刑務所に向かった。君のことはブチャラティから聞いておるよ。我々の組織に入りたいんだって。それじゃあ面接試験を始めるとするかな。人が人を選ぶにあたって一番大切なことは何だと思うね。何ができるかですか。ちょっと違うかな。最も大切なことというのは、それは信頼だよ。ジョルノ・ジョバーナ君、テストというのは君の信頼を見ることなんだ。このライターの炎でな。手に取りたまえ。炎を消さないようにな。君にその炎を消さずにライターを持っていてもらおう。それができたら君の入団を認めよう。簡単だろ。これが入団の試験だ。さあ、ライターを手に取りたまえ。この炎、まさかポルポのスタンド能力では。もしそうだとしても、僕には夢がある。その夢の第一歩のため、何としてもこの炎を守らなくては。おっと、危ない。すまんの、ご覧の通り階段掃除をしとったんじゃ。しぶきだけで水がかからなくてよかった。なんてことだ、まずいぞ。まだ1時間しか経ってないのに炎が。なんてことだ。炎がどうしたかの。まさかそのライターつかなくなったかの。おお、すごい明るいんでびっくりしたが、あ、でも何も問題はないようじゃがのの。おかしい、再点火できるなんて絶対におかしい。再点火できたらテストの意味なんて何もない。この魂、選ばれるべきものではなかった。何？死んでいる。お前も再点火したな。チャンスをやろう。向かうべき二つの道を、一つは生きて選ばれる者への道、もう一つはさもなくば死への道。こいつがポルコのスタンド。消えるなんてありえない。一体奴の能力は。チャンスを得る。向かうべき二つの道を、一つは生きて選ばれる者の道、もう一つはさもなくば死への道。オールドエクスペリエンス。このジョルノ・ジョバーナには夢がある。僕の夢は阻むのなら倒さねばならない。
利用して影から影へ移動してきた。惜しい、近くに影があったから逃げられた。しかしやはり奴は日光の中に来るとダメージを受けるのは分かった。完璧に影から引きずり出せば勝てる可能性があるようだ。影だ。こいつが影の中だけに伝わってものすごい速さで移動してくる。日光の中に引きずり出したらどうなるのだろう。再転化したのだ。受けてもらうぞ。生命よ、ゴールデンエクスペリエンス。行けよ、ダメ。やだ。ゆっくりと味わいな、日光浴を。たったそれ一つだけだ、お前の行くべき道は。とはいえ、どうしたものか。組織に入団できるのだろうか。とりあえず
明日このライターをポルポのところへ持っていくしかないか。あの小僧、真面目に24時間この炎を守ったのか、それとも再転化してスタンド使いになったのか。そんなことはどっちでもいい。とにかく生きて炎を持ってきた。ああいう若くて何も知らんやつは利用できる。どっちだろうと我々の都合のいいようにな。ポルポ、お前はあの無関係のじいさんの命を侮辱した。だからお前の拳銃を一丁バナナに変えてきた。最後の食事よく味わって食べるといいぜ。ポルポ拳銃自殺。調書によると、ポルポは牢獄の中で自らの拳銃を口にくわえ、自分の指で引き金を引いたことが証明された。同時に矢が一本破壊されていた。